した終点東京です。お忘れ物ないようご注意ください。本日傘のお忘れ物大変多くなっております。折りたたみ傘含めまして傘の忘れ物多くなっております。お確かめください。合わせまして携帯電話、お財布、お土産品、旅行カバン、帽子や上着などよくお確かめください。折り返しの谷川号内郷座行きはこれよりドアを閉めて車内清掃整備点検を行います。